つでいい。こんばんは。どうしようかな。そう。
今日はどのような一日でしたか？皆さん。お誕生日おめでとう。 Thank you, シーシエ。 まあ、4月3日なんですけどね。 ありがとうございます。って感じでね、もう今日は半ぐらいですか。23時26分ですね。どうもどうも。これはカエルチョコです。カエルチョコ、じゃーん。あ、ひだかれんか。私の息子と同じ4月3日。年は違うけど、いや同じってすごいですよね。本当に思います。あれ、うん、絵の具が1個だった。よっこらしょと。お誕生日です。毎年一緒にお互いおめでとうって感じで祝ってますね。これいいよね。これめっちゃいいよね。私試しに買ってみたら良すぎて全色、ほぼ全色揃えちゃった。たたたたたた。
足つぼがね痛いですね。自分で軽くして痛いってことはマジ足つぼ屋さんとか行ったらどうなんのって思いません？思いますよね。これ絵の具塗ったやつのよれたやつどうやって直すの？よし、ちょっとね、足つぼやってもらった時痛すぎて筋ちぎられたかと思うレベル。私この前驚愕したんですけど、驚愕、この前びっくりしたのが、普通に整体にねいつも行ってるんですけどね、整体というか、まあ整体っちゃ整体ですけど、整体にいつも行ってるんですけど、ちょっと待って、なんか重さを整体に行った時に、なんていうんですかね、お尻、なんか腰も痛いんですけど、こう前かがみになった時にお尻のとこが痛くてみたいなって言って、で結果は普通にお尻の筋肉がガチガチで、でこう伸びてる時に痛いっていう状況だったらしいんですけど、お誕生日の日に1500日になるの？すごーい。そうなんですけど、筋肉、お尻がガチガチですねって言われて、もう、ちょっとほぐした方がいいんでってなって、ほぐしてもらったら、痛すぎて、私、整体にほんと1年ぐらい行ってるんですけど、整体史上一番痛くて、もうやばかった。一番痛かった、マジで。そうそう、なんか凝り固まってる感じ、尻周りとかが。9周年当選したからすごいな。だってね、何分の1よって感じですよね。
ちょっと今ね、イラストを描いた紙を伸ばしてますけど、なんかお金ないかな、なんか重くしないといけないから、全然入れとこう。ストレートネックみたいな、ストレートネックめっちゃもうあのね、まあ現代っ子にはつきものですねって言われたけど、もう現代の方は若い人もストレートネックですからね、若い人のがストレートネックですから、まあみんななんでそんな重要視しなくてもいいですけど、姿勢はよくしましょうねって言われて、はい。あとは反り腰、反り腰なんですよ私、めっちゃ。みんな一緒なら怖くないそれはもう、それはもうありますけど、ちょっとだけ水彩でピーって塗って水、水、水張りっていうか、反り腰、そう反り腰なんです。だから筋肉をたあれしないといけないですね。あのまっすぐにしてます、今用紙を。あとはもうほんと座ってる時が多くて、まあ、それなんです、それはそうなんですけど。うわ、髪がツルツルだな今日、びっくりした。いやー見てー、皆さんも足つぼとかしてくださいね。今日メールで送ってくれた食べ物は何の天ぷらですか？え？メールで食べ物送りましたっけ私？髪の毛はね、でもあの普通に4月の前にもう一回切りますね、うん、切ります。短いのがめっちゃ好評で、なので切ります。いや今から伸ばしてもちょっと中途半端なやつになるんですよね、長さに多分こんぐらいになるから。あれはカレーパン、インスタのストーリーで相談のかけで、あ、そう、やりますよ、よくやります。最初に質問コーナーやって、やった後にあれ、相談ルームをやります。カレーパン本気で相談したことあるのでよろしくお願いします。ありがとうございます。私本当にここまで短くしてるの、ここまで、そう、ここもうちょっとか、前のくらいまで、
前くらいまでにまた切りたいんですけど、もう長くなってきたから。髪の毛切りたい横を超えるのがむずいんやな、我慢できなきゃ。そうなんだ。足はね、足はどっちもなんか将来的な目標を決めてる。いつもこの日には短いのがいいとか、夏には長いのがいいかなとか、そういう目処を立てる。いつもそう、あさって誕生日。シリウスブロックみたいなやんちゃロン毛にしたい。あーけど切っちゃうんだなるほどね。メンバーの舞台は結構見に行きますね。でメンバーの舞台に限らず、私最近すごい舞台見に行ってて、実はめっちゃ痛い、ここ、この小指の山の下のところ、痛いな。うん、わっ夏はね、迷って私半年でこの辺まで伸びるんですよ。エイプリルフールは嘘つきました。私嘘つくの嫌いなんで嘘つくの嫌いなんで、わざわざ嘘つきたくない。見えたようなところもあって、エイプリルフールはただの4月1日と捉えております。もう今年も4分の1終わったんです。早いね。シング・フォー・ミー・ライルの映画を見た、ミュージカル。そう、あれです。一番見たいんですよ。そう、めっちゃ見たい。グレイテストショーマンのあれだっけ、スタッフたちだっけ、なんか有名な映画のスタッフさんたちが手がけてらっしゃいますよね。あれ見たいんですよ。なんかカラオケとかさやってたらめっちゃ流れてくるんですよ、あのなんだっけ、あのなんか広告みたいな感じで。いや見たいね。そう、大泉洋さんのやつ。すぐ嫌いか、いいね。そう、なんかね、相手のことを思っての嘘はいいんですけど、まあ、まあまあまあってなりますよ。だってね、全部正直に生きてたら生きてられませんから。そんなの、生まれてから一度も嘘をついたことがないという嘘を夫がよく言ってました嘘やんけ、ほな。グレイテストショーマン、ララランドのスタッフが、そう、なんか見てみたい。私グレイテストショーマンめっちゃ好きなんですよ。サントラをねめっちゃ聞いてます。仕事終わり、レイトショーで見に行って、グッズまで買ってきてが最高する。行きたい。大泉洋さんがね、あの声をしてらっしゃるやつ。
ライアー。嘘が、嘘は、てか人がついた嘘わかるんですよ、大体。だから明日ちょっと私明日早いから抜けるね、バイバイって言って別の友達と遊びに行ったなとか大体当たるよね。そう、あの子抜けたけどみたいな。確か吹き替えだった気がする。グレイテストショーマンはマジで映画ってもうあれ超えるものあるのかなってぐらい。映画あんま見ない派。上映時間90分中、あ、いや、え、めっちゃ全然長くない。いいですね。歌でしか喋れないから大泉洋さんずっと歌ってました。おもろ。いや、主人公とかさ中心人物ってそうですよね。だってちゃんもさ言いたいこと全部歌にしてましたから。映画はいいよ。あんま嘘つけないんですよ私。嘘つけないけど嘘つくのも得意かもしれない。得意って書いてあったあの MBTI 診断のやつ。嘘がめちゃめちゃうまいって書いてある。めちゃめちゃ印象悪いやないか。映画の日だったの、あ、映画の日なの、そういうこと。だから映画見てるんですかみんな。そういうことではない別に。ゴッドウソップ顔に出るから嘘つきません。嘘を本当にすれば嘘じゃなくなるっていうね。うん。毎月1日は映画サービス、あ、そうなんだ。へー。あのねさん、可愛いスタンプありがとうございます。嘘はなんか仲いい人には嘘つけない全然。だからちょっとなんか なんでなんて言うの、例えば本当に仲いい人ね、もうマジで。仲いい人とかにはなんか4つ例えば商品があってどれがいいって言われて、仲いい子1人とあとまあ友達と友達みたいな4人でなんかやったときは何でもいいよみたいな、まあ余ったのいいよって言って余ったの取ったりするんだけど、本当に仲良かいい子とかはあんたこっちの方が良かったろう実はみたいな、でなんで分かったって言ってね、バレたりしますけど。大きい嘘ほどバレないらしい。大きい嘘って言うと大きい、お、嘘に大きいも小さいもあるのかな、分かんない。巨額投資トラブルみたいな。巨額投資トラブル、いや、バレるやろ。データでバレるやろ。
ンちゃんバク転できるの？できるわけないやろ。大きい嘘バレるわ。嘘バレる。嘘はバレるんです。きっちり仕返しする主義。あ、一緒。私も一緒。でも別にどうでもいい嘘なら流しますけどね。嘘ついてるなってわかるんですよ、大体。嘘ついてる人って本当にちょっとだけ声のトーンが明るいんですよね。明るいっていうか、いつもの通り振る舞おうとするから、ちょっとだけ、ほんのちょっとだけ喋り方が違ったりするの。嘘って認識しながら言ってるからね。けど嘘がうつくのが上手い人っていうのは、嘘を本当のことに捉えて言うんですよ。だから例えば、例えば何があるんだろうな。なんか何があるんだろう。例えばね、人狼ゲームとか分かりやすいかな。人狼ゲームとかで自分が、まあ、人狼ゲームは頭脳戦だから関係ないわ。堂々と言えば意外とバレる。あ、そうそうそう、だから堂々とというか、なんかそれの事実にしちゃうみたいな。事実にす、現実の事実じゃなくて脳内で事実にしたら、本当、もう本当のことのようにのトーンで出るんですよ。初めてやった時、嘘のドキドキして寝ると平気。だから人狼の方がでも分かりやすいかな。自分、占い師じゃなくて自分人狼なのに市民っていうみたいな、よくありますよね。人狼、自分人狼だけど、はい市民みたいな。え、市民ってこんなにおるんけみたいなね。こんなの。で、自分を市民だと思い込んで接するみんなにみたいなね、感じですけど。嘘をついてからそれを本当にする努力、それはもうウソップよ。違う、俺じゃないみたいなパッションで乗り切ろうとする人好き。いや、人狼でね、強い人っていうより人狼弱い人面白いですよね。私も人狼がめっちゃ強い友達がいたんですけど、人狼が強い人って、人狼と人狼2人、まあ、2人いるんですよ、大体人狼って。その人狼対人狼を繰り広げるんですよ。そう、市民をどっちも、各市民を仲間にして 2-2 でぶつかり合ってるように見えるんです。だからどっちかが、はいじゃあ君ら人狼ね、君ら人狼ね、はい終わりってなっても、どっちかが生き残ってれば勝ちだからっていう、めっちゃうまい子がいて、確かにそれやればどっちかが勝ち残るわな。で、その人たちは一生それでやってましたね。一生勝ってた。で、途中からみんなに同じ仲間でやってると見破られてくるからね。使えないわ、同じ仲間だと、とか言ったけど。
られた時の相手の怒り、相手の怒りすごい本気になりすぎてピリつく自分がいるから向いてないことに気づいた場合。あ、わかります。私も人狼ね、人狼自体嫌いだから、なんか人狼やろうって言って人狼に盛り上がってる人見るとすっごいなと思う。もう人狼できないんですよ私。うん、嘘ついたり見破ったりする練習は必要だと思う。まあ嘘つくのは得意です多分。そういう診断結果が出ている以上、嘘をつくのは得意。あ、妄想するのが得意かもしれない。何言ってんのって話でしょ。妄想するのが得意な人って妄想で嘘のことを本当にできるんですよ。あ、これ330円ぐらい確か。どこで買ったのか忘れた。でもいや無印かな。無印かもしれない。でも500円もかかってない多分。今何か嘘言ってみて今から嘘つくよって言ったら嘘やん。もうそれ、あ、嘘ですねっつって今から嘘つきますって言って嘘ついたらもう嘘やん。でしょ。嘘つくよって言ってつかない嘘心から好きなことだけ溢れている4月になってください。ほんまですよ。でも面白いですよね。嘘ついてる時に出る癖が出る人って一定数いるんですよ。一定数というかたまにいるんですよね。例えば嘘つく時にちょっと右上をこうやって見たりする。インスタライブで延長線あるちょっとないかもしれないいや私人生あの違う、普通にインスタのインスタライブで本当に、え、インスタで本当にあのギターだけ夜みんなが流せるようのインスタライブをやりたくて、流せる用のやつをやりたいからちょっと今日やろっかな。じゃランキングいます。13位ジャリンゴさん、12位ツーリンダルマさん、11位ベルちゃん会長さん、10位フロストさん、9位アメペペロンチーノさん、8位アメさん、7位ヨコユさん、6位シュンゴさん、5位ケンちゃんさん、4位つむじかでさん、3位ヨミさん、2位ヨシさん、1位アヌエさん、ミスターノアでした。ということでおやすみ。ちょっとインスタライブしよっかな、じゃあって思ってます。そう、睡眠用 YouTube みたいな感じでやろうかなって思ってます。
本当に寝る前の寝る前に聞きたい、ギターで聞きたい曲をリクエストお待ちしてます。でも本当に30分もやんないともう20分ぐらいかなと思いますので、ぜひ、わかんない、ちょっとやったことないのでわかんないですけど、明日の明日じゃない明日以降に睡眠の時に流せる用のショールちゃゆちゃインダイをやろうと思います。それではまた明日、また明日じゃない、また後でバイバイ、多分すぐ始めます。